はい、ということで今回の検証はモーモーカントリーのグライダータイム差はどれくらいということで比較していこうと思います。モーモーカントリーはチョロプーの位置によって処理が変わってきますので、今回は最速ではないですが、チョロプーを使わないバージョンで比較していこうと思います。さあ画面右、低空グライダーからジャンプ台で加速しますが、先にゴールするのは下ルート、タイムは 11.93、 そして上ルートタイム差は約1秒というタイム差になりました。結論、基本は下、トゲゾウが来てたらグライダーもありかもしれません。マリオカートで気になることがあればコメントください。